Coffee tayo, guys. 水族館なのにこう言ってちょっと不思議じゃない？謎だよね。どういうことなの？ちょっと気になるから行ってみよう。俺らが行った瞬間にグワーって来るから。うん、行こう。よし。ごめんなさい、全然吹いてないです。水族館の雰囲気は近いんよ。近いんだけどここも近いらしいよ。Hi, sis. Hello. Janice, nagpasalong ko dahil. Hello, Sir Dan. Sayang kasi yung load. Sis, dikitan mo si sis Dan, si Sir Dan. Dan Channel PH. Dikitan mo sis, mabait, Bisaya din yun. Oo nga, uy, paano na ba katapusan na maubos yung data ko. Yes sis, kay sobra ka, kung alam nyo lang talaga, grabe. Kung alam nyo lang yung pinagdaanan ko sa exam na yan, kaya reward ko sa self. Dito sa kanila sis, may libreng coffee or may mga snacks. May mga candy. Hello Sir Dan, hello Sharon. Maghinahinan na ako balik no sa ato ang GC no. Salamat sa tambay. Init siya ay. Well, na-overcook naman ni Uy. Hindi ka na siya na-overcook. Overcook. Kumusta ka naman, Sir Dan? Paganda tayo minsan eh. Para madali siya mag-color. Kalimutan ko sa English ano ko. Para yung color niya is maano agad. Char-char yung color niya. Para maluto agad yung kulay. Kalimutan. Dahil, Ginas, ano ako sa English dahil? 30秒でベースコード脱いでアイドルスマイルキープみたいな。じゃあどこ？スタッフにしよう。スタッフにしようだよ。Sis, dikitan mo si Dan Channel PH. Mabait yan, day. Mga old friends ko yan, day. Bisaya din yan. Kanina, after ni Junjo, main na niya. After niya sa sports festival, mag-direct agad ako dito. Nandun, si Junjo nasa bahay. Main na niya, day. Nangisda ka minsan sa LS na maraming tao din. On the way daw, sir. On the way, si sir. Ito si Gina, sir. Wise talaga yan siya. Mag-live ako. Dikit agad para hindi masayang yung oras. Sis, mangisda pa minsan kay mga legit yung mga isda ni Sir Dan. そして3分後、八乙女がどんなネタをリサーチ。なんか絵が撮れるような。Kain tayo guys, libre to guys. Salamat. Asa ka man Sir Dan? Napakas Manila.
ってますよ、もう。こんにちは。はい、こんにちは。お待ちしてました。藤田さんは先ほどの高野さんのお友達事情を聞いていたので、お二人にですね、はい、このチロールの箱を持って歩いていただきたいと思っております。ごめんなさい。藤田さん、これ、全国放送ですよ。発泡スチロールの箱を持って歩くだけじゃ多分面白い動画撮れない。しかしその後伊野の予想を覆す展開に。いや、すごい箱だよ。めちゃくちゃ箱あるよ。高さ8メートルの倉庫にびっしりと積まれた通称箱入れと呼ばれる箱設置を Kota ulit sa Tua, Mindanao. 気仙沼の新鮮な魚の流通を支えているのが先ほどの氷と Ako ba si next year po? 藤田青函店では多い時1日1万もの箱を市場に提供している。これを運ぶって何とかされるどうやって運ぶんですか？その力で、Ay, paano na ko? Live. ライブ。Ay, 誰が見る？誰が見て？ tomodachi, iba-iba na po ni. YouTube. YouTube マジで？かつてはパワーとバランス感覚が必要な職人技。藤田さん、半端ないよ。藤田さん、大変失礼しました。これ、今ね、いけます。私の貧困、今、YouTube で6000ある。6000？本当にすごい。いいよ。天井スレスレ。大丈夫。二人だったら持てます。バランスが難しいんですけど、一人だとちょっと難しいと思うんですよ。一人じゃ難しいです、やっぱり。いくよ。いいですか？はい、いきますよ。はい。せーの。ワンさんで、で。あ、これ大丈夫ですか？ごめんなさい、大丈夫ですか？たまに傷つくものもいるので、大丈夫です。もし傷入ってたらジャニーズ事務所で書いておきます。迫力ある動画を撮るため、まずは基本的な持ち方の機能が行われる。宣伝した軽い。腕でも硬いんですよ。肩に乗せてるんですね。パーコ難しいね。ね？ああ、難しいね。もう慣れるよ、慣れるしかないね。何回も何回も。毎日練習。そうそう。あそこはボートレース場、大丈夫？若松ボートの駐車場大丈夫。大丈夫。時々トライアル。あ、トライアルね。教える。そう、ブリーパー。ああ、いいですね。若松ボートのとこも大丈夫だよ。何回ないのか大丈夫。大丈夫。みんなこれ続けてあんまりない。ああ、あまりない。本当？これいつ普通ね。これ高い。高くないよ。これ日本？自分の。いくらぐらい？これでも30万とか40万とか。これ安い。まだ高いのがある。40万。30万、40万。フィリピンのお金高い。でも今すごい美容室とかがお店がなくなってきてるから結構安くたくさん今出てる5万とか10万で。
やめたり潰れたり、うん。フィリピンに行ってたらお客さん売れるかも。これは電気？電気。うん。電気だと。人生で経験していくっていう感じですね。リアルな話になって仲間がたくさんいて愛とか友情とかこうなんかできちゃうっていう実感なんかこういう人他にも知ってるような気がタバコなきお勉強終わった。終わった、楽になった。頑張った。ね。もう合格したら、もうあとはこっちのもんでね。事故さえ起こさない。これはクリームズのシャンプー。これはいちご。ストロベリー。ストロベリー。これはね、カラーに入れた。カラーの。カラー。色落ちがしなくて。私の友達。30回で合格した？ 33？すごい。でも結構日本語わかるよ。本当。言葉。日本の。それで33回？じゃあ早かった方じゃない？ねえ。頭いい。新しいの英語言葉。昔わからなかった。難しい。英語できるからね、数々だけ。全部試験は英語で。対面の勉強。みんな先生日本人。私だけフィリピン人。それから新しいの言葉日本語で新しいことをまたわからなかった。大変よね。そうよね。そういうのがあるね。日本だけは英語。それから大事な言葉音程のことを先生今教えるの私わからない。わからない。なるほどね。テレビだけはメール。だから時々意味わからん。そっか。先生も英語で喋ってくれたらね。でもできない。できないね。でも私の友達ときね、フィリピン語先生あるよ。本当に。そうテストフィリピン語ある。でも向こうでここはビエトナムの中国と韓国のテストある。フィリピン語だけない。ない。本当に。こうなんでフィリピン人いっぱいよ。いっぱいよね。なんでフィリピン語ない。また新しい英語とかいいねこれ何？例えばシングヤ自分の英語でもいいね同じ。フォロは違うの言葉いいね同じ。すごかった。頑張った。私、先生、なんで大さ美味しかった。本当に。私と私、あなたは私大丈夫。私めっちゃいい。友達泣いた私も泣いた。めんどくさいとお金かかる。外で温泉初めて。次の交差点の先に信号止めてください。すいません、これ危ない。
味わからん。あ、今わかる。お酒。店主の熊谷さんはいろんな大変をされでもみんな先生お願いします。お疲れ様でした。レバーと英語よ。これ先生なんね。先生英語で。英語で。これ L はこれ L はこれ何これいろいろ。私難しいね。場所を借りした際よく食べていたこの店自慢の担々麺を注文。面白い。でも気持ちいい。気持ちいい。免許取だって嬉しいね。本当に白だ。懐かしい。ママ、免許取ったよ。あ、危な。なんで危ない。死んでるから。これゆっくりだけ。これじゃあ一緒にライアリコ。ノンノンノン。家だけ。これママゆっくりだけ。ノンノン。懐かしい。面白い。そう私運転の横にお部屋の本当チェック。全部がうさい。ママ私パニック。ちゃまら。自分でおパニック一緒だね。死んでるから。面白い。ゆっくりゆっくりシールあった？あったけどなんでもマグネットじゃない。マグネットじゃない。多分今日買わあ、今日。なんか吸盤のとなんかそれがシール。シール。シールがいい。3年生の時に初めて担々麺の黒を食べたね。9年後みんなわかる。新しい。春夏食堂熊谷、いや陸前高さは俺を受け止めてくれるよ。OK。でも30秒だと思うよ俺は。Christmas ano ako, hindi ako makaka-check. たくさんの人たちが、またここにね、足を運んでくるっていいよね。そうだね。一つでも三人の魅力を伝えたい八乙女は10グラム。さゆるちゃん、もうすぐ日没だけれども、もう一つちょっとこう三陸で行っときたいとこあるんですよ。なるほど。Sana ちょっとこうスリリングな体験ができるらしい。Hello sis. 歯茎が下がる原因は磨く力が強いからかもしれません。そこで力の入れすぎを音でお知らせ。これなら力を気にせず磨けますね。大人のための予防歯ネクストステージ。今までの柔軟剤は着るときには香りが変わってた。そうなんです。 Sis 香り変わらず続くのはただ一つ。ただ一つアロマリッチだけ。 Suane Macabra. 同じだ。アロマリッチ。 Hi sis 僕 Jenna. は強くなりたい。戦える自分になりたい。 Shout out. だから僕は内側の Shout out. Suane Macabra. 強さ引き出すアロマ。私の元気が誰かの元気になることもきっとある。だから Kan magigitang kayo dyan sis. 今できることに元気な私でいたい。強さ引き出すアルバ。アマゾンで販売することによってものづくりのものも含めて一人で多くのお客様に届けていきたいと思っております。実際を楽しく始めさせていただいてますので、やっててよかったなって思います。アマゾンの会社さん、スムーズに海外も販売することになりました。世界中のネゴちゃんの飼い主さんを幸せにしていきたいと思います。Shout out. Hi sis.
sis. Salamat sis. Thank you. Ano ko na yung lights. Lagi day. Complete na tong birthday day. Complete na tong birthday day. Oh, advance happy birthday na tong vlog. Ako ang nanipaubos sa kong road day kay sayang inyo.癒し海岸の責任を果たして小型船ツアーに参加。 Ano sila may mga tindi. Ako tumulong. Hi sis, Sol Abi, hindi mo mag-shoutout. Kasi hindi ako nakasigaw ng tulo-tulo sis kasi ano na. 6メートルそこを通り抜けるスリル満点の体験。この放送はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。今上の方にいるのが海湯。泳いで魚捕まえるのは上手なんだけど飛ぶのが下手でバタバタ飛んで長良川の鵜飼なんかもねこの海を捕まえて調教します。夕方から波が高くなりお台場の大変。My filters. Bangs Youths. Ako ang ipa-highlights. May filter ba niya yung cellphone ba? I-blush lang ako. Mas ganang pa ako.穴を通り抜ける瞬間のスリリング映像を撮りきれ。妊婦の求人情報バイタルプロではワクチンインセンティブな仕事情報をたくさん掲載中。ワクチンインセンティブ情報を何ですか前妊婦俺もやん。Thank you for mentioning it. 「
マスクでは口の中の菌は対策できない。殺菌持続力の CPC がお口用バリア、ガムマウスバリア、サンスター。社会のために役立てられています。知ってる？ズームは地図をなぞって部屋を探せる公園の公園の周りとか駅のこっち側とか物件見つけ住まい探しはズーム物件数ナンバーワンリクルート。いいタイプ。変わる生活にウイルス対策は譲れない。特許成分で繰り返し使っても水拭きしても作用が1週間。この色触るものなんだよ。にはいいタイプ。ブ家ラウン。族のそばにいいそれタイプ。ね、オレンジブラウン。あ、これでいいね。ちょうどここにかかってる。初めてのお散歩へ。ここでお願いします。外でも走っていこうとしてオんちゃうかレンジみんなの動物園今夜7時。トラックはどんな時もあなたのために走り続けています。日本の底力を支えるリアライズのトラックファンド。未来を1年がかりリアライズコーポレーション。Thank you guys. Thank you. 全部来年使えるからそのさあ始めました今のネタバレミーティングでございます。今週もよろしくお願いします。さあSaya mau bye-bye tak pernah. Bye-bye tak pernah. Thank you sir. Thank you sir Tanan. Thank you. Bye-bye.